皆さんこんにちは、リルレ放送局です。中学生の頃、常にカセットレコーダーを持ってる友達がいて、それ何に使ってるんって聞いたら、お前の声を録音してるって言われて凍りついた記憶があります。はい、ってことでね、肌寒い季節になりました。もうすっかり秋ですよ。秋といえば食欲の秋、スポーツの秋、芸術の秋と言いますが、僕たちにとっての秋はエギングの秋なんですよね。秋は四季の中でも一番アオリカが釣れる季節なんですが、どこにでもいるわけじゃないんですよね。やっぱりイカも生き物ですから、好むポイントがあるんですよね。ということで、今回はポイントの選び方をご紹介します。あくまでもね、素人の僕の経験をもとに話しますので、 100% 正解ではありません。参考程度にお聞きいただければありがたき、レンタロウ。ってことでね、皆さん釣り場ってどうやって決めていますかね。僕はね、天気予報と潮見表のアプリを確認して Google マップとにらめっこしてます。皆さんもね、いろいろな情報をもとに釣り場を決めてると思いますが、例えばね、初めて行く地域でエギングするとしますよ。そうなると、まずどこでイカは釣れるだろうって考えますよね。そんな時、自分でね、いろいろ考えて決めた釣り場で釣果が出たら最高に嬉しいと思いません？なので、今回ね、皆さんにもぜひポイント選びも楽しんでいただきたいなと思って動画にしました。はい、早速ですけどね、まずはね、潮が溜まるポイント、文字通りね、流れた潮が溜まるポイントなんですけどね、わかりやすくね、画像を出します。なぜこのポイントを選んだかというと、潮の流れがね、穏やかな場所はイカが休憩するポイントなんですよね。イカも潮の流れがある場所でずっと泳ぎ続けるのは疲れるそうで、休憩が必要って LINE で言ってました。こんな加工に時間かけていかがなもんだろう、イカだけに。人間も動きっぱなしでは疲れますからね。皆さんもたまには息抜きするでしょ。僕の場合は真っ暗な部屋でゲームするっていう、なかなかアンダーグラウンドな休日を、ごめんなさい、アンダーグラウンドな休日を過ごしています。その他にもね、理由はあるんですが、潮が溜まる場所はね、ベイトも溜まったりするんですよ。何かに追われてくることもあるそうです。怖い怖い、貞子は井戸に帰ってもろて、話を戻しますがね、潮が溜まる場所にね、ベイトがいれば、イカもね、ご飯を食べるんで、ご飯となるベイトをイカが捕食をすると。なので、人間でいうところのリビングとして、潮が溜まるポイントを活用してるそうなんですよね。ここでね、一つだけ注意してほしいのが、潮が溜まるポイントは、潮が動いていないので、イカがいたとしても、活性はかなり低いと考えてください。そんな時はね、エギでイカの活性を上げるもよし、傍観するもよし、僕は手を変え、エギを変え、釣ろうとしちゃいますけどね。続いて、潮流があるポイント。先ほど話した真逆のポイントになるんですが、イカはね、潮流が大好きなんですよね。根っからのスイマーなんです。大好きなんですよ、お塩の方が。理由はね、潮流には、酸素やプランクトンがてんこ盛りでして、それを求めてベイトもてんこ盛りっていうね。そんなに酸素が欲しいなら陸へどうぞってイカにね、 LINE したんですよ。そしたらなんと既読スルーされました。ドン引きしたんでしょうね。別に引くのはイカだけじゃないですから、僕だって引いてますよ。ってことでね、潮流があるポイントでは引くっていうのが大事なんですよね。エギを潮神から引いてきてイカに抱かせるっていうのがエギングの醍醐味なので、潮流がある場所でエギングするのが一番です。干潮や満潮前後っていうのはね、潮が動くタイミングなので、こう狙って釣りに行くと釣果はだいぶ変わってきますね。僕らも基本的に潮が動くタイミングに、釣果が出ています。今回はね、以上となりますがね、他にもね、ポイントの選び方ありますので、またの機会にお話したいと思います。それではね、最後に今回お話しした潮が溜まるポイント、潮流があるポイントで釣果があった過去動画をピックアップしたのでご覧ください。来たよ。ああ、いいとこ、いいとこ、いや、ありがとうございます。よしよしよし。いいですね。大きさ的には完璧です。うー。どうだよ。もうちょっと顔の前によるし、どうした、どうした、ゆうすけ、どうした。下手なんですよ。
おお、いいやん、いいやん。卓球ちょ気持ち上がったかな。おお、いいじゃん。で、2日目です。よし、気合がすごいですね。粘りいくよ。粘りじゃない、まあ、こう来たことないところって回って雰囲気とかあったらちょっとテンション上がるよね。まあ、ここで行っていきましょう。で、2日目頑張りますよ。頑張ります。昨日釣れたと釣れちゃうです。すいません。よかったね、はい、あ、思った以上にでもサイズも。あ、すごいちっちゃいだなって言ってくれた。はい、ゴール。よいしょい。あ、取りましたよ。行くよ、行くよ、行くよ、行くよ。行こうよ。よいしょー。おほほほほほ。うおー、でかい。ほら。よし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 。バイン。来ております。来たのファイト中です。やばかて。なんか化け物みたいなの釣ったけ。やば。激流ポイントですね。見てください、このラインの出方。よいしゃー、来たー。ヨウズリですよ。ヨウズリさんですよ。ヨウズリです。おい、あ、いいサイズ。うわ、でかい。いや、めちゃめちゃいいサイズなんやけど。おい、見たじゃん。見てください。よかったよ。ありがとう。ワーク2回でありがとう。やりましたよ。 1.23 ぐらいあるな。横島がかっこいいのよ、この横島。横島の心、メロメロの横島の心。嬉しそうですね。はい、いかがだったでしょうか。海の状況によってね、変わってくるとは思いますが、今までその潮が溜まるとこ打ってなかったよっていう人はね、ぜひちょっと覗いてみてください。まあ1キャストでもいいし2キャストでもいいし。それではね、今回は以上となります。ご視聴ありがとうございました。